やっほー、こんにちは、ビジマエです。取れなかった、もう一回行く。はい、こんにちは、ビジマエです。今回ですね、まあ、パッと見、これちょっとグラナゲみたいに見えると思うんですけれども、はい、まあ今更ですけれども、PH さんのですね、レクチャーデックのご紹介でございます。まあ僕はレクチャー行けなかったんですけれども、まあ単体で買いました。ということで、Here we go。はい、ではご紹介していきます。はい、こんな感じ。まあ、PH さんというのは韓国のね、マジッククリエイターの方なんですけれども、まあ、その方が日本でレクチャーする際にですね、これを、まあ、チケットの代わりとしてですね、まあ、トランププラス、とかトランプ持ってくることがチケットみたいなね、なんかかなりおしゃれな感じので作ったデックですね。で、ここに一応 P っていうのと、あと H って書いてあって、The Lecture で、あ、違う、The Creator Lecture って書いてあります。はい、こんな感じ、すごいかっこいいですね。はい、PH The Creator って書いてあります。はい、でこんな感じでプレイフェアさんがね、まあ、プロデュースしたっていう感じでございます。はい、ここにも書いてあるね。ではオープンシールない。はい、で台湾製なので箱もね、あの独特な、もう今じゃ独特にもなってないのか、普通になってきたのかっていう箱になっておりますと。ここなんだろうね。はい、な感じで光の角度でわかると思うんですけれども、エンボスがですね、赤のスノスと同じ、エンボスというか、まあそうですね、が赤のスノスと同じカードになっております。ただ表側とか色合いデザインはバイシクルとかと変わらないっていう感じですね。でジョーカーが2枚入っておりますと。でエースとかもね、普通のトランプになっております。スペードエースはね、こんな感じでかっこいいですね。ここに PH ってヒワインって書いてあります。まあ表はそんなにっていう感じですね。でジョーカーもですね、こんな感じで PH ザクリエイターって書いてあって、2枚とも一緒という感じでございます。表はこんな感じです。はい、では裏です。こんな感じでございますと。まあこんな感じで箱と一緒なんですけれども、すごいデザイン的にはごちゃごちゃした感じがしますが、ザ・クリエイター・レクチャーって書いてあります。で、ピーチザのピヨイーンっていう感じでございますね。なんか東北から見ると、なんかゴールデンナゲットとかね、グラマナゲットみたいな感じにパッと見えますね、ブラックバージョンでね。で、エンボスがね、赤のスノスと一緒でございますと。さっきも言ったわ。はい、で、反射するとね、多分分かりやすいと思うっす。思います。な感じでございますと。シュビン。お、なんでずれた。はい、で質なんですけれども、さっきから何回も言ってますけれども、赤のスノスと同じエンボスで、でですね、滑りとかですね、すごいちょうどよくてですね、まあ、若干あの台湾製のね、ヌメヌメ感が残りつつっていう感じなんですけれども、まあ個人的には硬さもね、結構硬めなんですけども、まあ総合してすごく使いやすいトランプだと思います。まあ硬いトランプが好きだったりとか、台湾製、まあ、赤のスノスの質が好きな方はですね、とってもいいトランプなんじゃないかなと思います。まああと表側も普通のバイシクルとかと変わらないので、マジックも見やすいですし、まあこういうデザインもね、かなりかっこいいですね。普通のカット系だったりとかディスプレイ系でも両方映えそうなデックでございます。なんかグラナゲに見えてしまう。グラナゲ、ゴールデンナゲットどっちでもいいけど、はい、な感じで質はすごくいいんじゃないかなと思います。取れなかった。救出くるり。あとね、髪がすごい高級感がある感じがします。はい、久々にやるな、よかったな。はい、カット系、カット系もね、こんな感じでフラッシュにも映える、マジックにもいいっていう感じのトランプです。光角度的に真っ白になる。さっきなってた、あ、どこだ、どこ、7ゲームやね。ここまあまあ真っ白。はい、ということで今回は PH さんのですね、レクチャーデックのご紹介です。レクチャーデックではないのか、まあ、レクチャーでチケット用、チケットの代わり、まあ、同じかの記念で作られたトランプのご紹介でございました。こちらは多分ですね、プレイフェアさんの方でしか売ってないと思うんですけれども、1個1200円でですね、まあ普通にお求めやすい価格になっていると思います。あと1200円にしてはすごい質もいいですし、うん、デザインも好きなので、ぜひ買ってみてください。ということで、バイバイ。おー、一回もハート鳴かなかったぞ。そう、これがいいんだよ。バイビー。あ、あともしよろしかったら、高評価、チャンネル登録などよろしくお願いいたします。
ヒュイン決まったぜ。バイビー。めっちゃ行きたかった。だいぶ前だけど。